皆様こんにちは。今回は Google アシスタントに個人情報を設定する方法を解説させていただきます。6月中旬より日本でも本格的に展開が開始された Google アシスタントですが、自宅や勤務先、ニックネームなどの個人情報を登録しておくことで、ユーザーのパーソナルな情報を元にしたアシスタントを受けることができるようになります。 Google アシスタントに個人情報を設定する方法は、まず Google アプリを開いて左上のメニューアイコンから設定をタッチし、ページ上部の Google アシスタントカテゴリーに表示される設定をタッチします。表示される Google アシスタントの設定ページの中の個人情報をタッチします。個人情報の設定項目は、自宅と勤務先の場所、ニックネーム、パーソナル設定、メールによる更新情報の4つです。パーソナル設定は気温などの温度の単位となるので、特に設定を変更することなく摂氏のままでいいでしょう。メールによる更新情報も不要な場合のみオフにしてください。自宅と勤務先の場所では、それぞれの住所を入力します。ニックネームは、アシスタントでテキスト表示される際のアシスタントからの呼びかけ設定と、音声アシスタントで呼ばれる場合の発音を設定します。アシスタントからの呼びかけ設定では、ユーザーの下の名前などを入力すればいいでしょう。発音は実際に名前を呼ばれる際の発音を設定するため、アルファベットでスペルを入力します。この時に単純な呼び名のスペルを入力するだけでも大丈夫ですが、語尾に母音などを足すことで、より名前らしい呼び方に変わります。再生を押すことで実際の発音が再生されるので、ここで確認しつつ調整を行ってみてください。以上で Google アシスタントの個人情報の設定は完了です。よりパーソナルなアシスタントを受けるために、ぜひ参考にして設定してみてください。以上、 Google アシスタントに個人情報を設定する方法のご紹介でした。